ボールイという交差点が素敵ですね。ここは福岡市早良区西陣です。本日は現行ボールイと地形の関係を探っていきたいと思います。ここから海の方へ進んでいくと現行ボールイの跡があります。お、正面には福岡タワーが見えますね。福岡タワー、この道路を見ていただきたいんですが、あそこね、車が今曲がってるところ、ちょっと上がってますよね、高さがね。サスになってた頂上のところですね。うん、高低差がよくわかりますね。で、その頂上のところですね、ほら現行ボールイって書いてありますね。つまり昔のこの海岸線の一番高いところに現行ボールイが築かれていたというわけ。史跡現行ボールイ、こっちですね。なんかあそこに現行神社っていうのがありますね。現行神社、なんか不思議なとこですね。鳥居すらないですけど、へえ。現行ボールイですね、これが。この柵は入っていいのかな。あんまりこれなんか幅向きのない柵ですね。まあこういう風に一部が保存してありますね。1274年の文永の役の後、また元軍が攻めてくるのに備えて作ったのがこの現行ボールイです。1281年の公安の役ではこのボールイが役に立って元軍が博多へ上陸するのを阻止することができました。で、あれが現行ボールイの跡ですけど、要はだからここがサスの頂上ですよね。今あそこは西南大学ですけど、さて現行ボールイの位置を地図に書いてみるとこうなります。随分海から遠いなぁと思うでしょうが、現在は埋め立てによって海岸線が随分遠くになっています。さらに言うと、鎌倉時代は気候変動の影響で現在よりも海水面が 0.5 メートルほど高くなっていました。そのため当時の海岸線を描いてみるとこんな感じになります。先ほど見ていただいた通り、この辺りはちょっと標高が高い場所が帯状に続いています。これはサスという地形です。地質を見てみると、この薄い黄色の部分がサスですね。海岸線沿いに砂がたまり盛り上がっている地形です。つまり当時の海岸線はサスによって高く盛り上がっていたんですね。ボールイはこの尾行地を活用して築かれていたのです。ちなみにこの辺りの海岸でですね、とある名作が生まれたんですよね。まあとある名作とは何なのか、それがこの辺りにね、確か銅像が立ってるんで、まあそれを見ていただいたらわかると思います。誰だ、長谷川真知子。これどう見ても柴田理恵だよな。正解はサザエさんの作者、長谷川真知子ですね。この通りはね、サザエさん通りという名前で、でこのサザエさん通りとやらが、まああっちが陸地側ですけど、ちょっとこうほら向こうが高くなっていて、でこっちが低くなってるんですよね。でこの辺りが海岸線の跡で、そこにサザエさん発祥、あ、発案の地と書いてあります。うん、サザエさん発案の地と書いてあります。まあ、つまりこの辺りが昔の海岸線ってことですね。昔といってもこれサザエさんが生まれた頃の海岸線なので、どうかな、まあ昭和ですよね。昭和の初めの海岸線がこの辺り。鎌倉時代とかはもうちょっとね、実は海水面が高かったんですよね。なんでもうちょっと内陸側に海岸線があったわけですね。さあ、ここから内陸に戻っていきましょうと思ったんですが、ここにね、すごい松の林がありますね。これはつまり昔海岸線沿いだったから、防砂林としてこう生えてた松でしょうね。相当立派ですよこれ。で海岸線がね、この辺りだったということがよくわかります。であっちを見るとね、ほらまだまだ向こうに見えますが、あっちは埋め立て地ですね。マンションが建っています。これね、今海の方から見てますけど、うん、サスのほら盛り上がりがよくわかりますよね。盛り上がってます。それで最初のところに戻ってきましたね。さあ、じゃあこのボールイの跡をあっちに辿っていってみましょうか。いや今日天気悪いですからね、歩いてきたけどめんどくさいな歩き。しかも雨は降りそうで降らないですね。まあいいや、行きましょう。こっちが現行ボールイですね。でこうやって続いていって、なんとテニスコートになっています。この辺りはね、都市化が進んでいて、
もうボール類がどこにあったのかっていうのはよくわからないでしょうね。あとボール類の石っていうのが福岡城の石垣に結構使われてるらしいですね。なんでもうあとはよくわかりませんね。続いてやってきたのは桃地地区。こちらにも現行ボール類の石碑が立っています。ここにもちょっと保存してありますね。これか。なるほど、石垣の上だけが見えてるんだ。ほとんど埋まってますね。で、この笹の頂上はお墓が並んでたんですね。並んでたときは並んでるんですけど。なるほどね、まあ一番高いところですから先祖を供養するにはいいとこですよね。税務署、ここはもう藤崎ですね。ここからちょっと目の浜まで地下鉄を使ってワープしましょうかね。さあワープ、ということで地下鉄で移動しましょう。藤崎駅です。目の浜行き電車に乗ります。今ここでこの辺りですね、この辺りに現行ボール類が続いていて、まあ、ここも生きの松原の現行ボール類がありますが、ここは福岡の西の果てですね。福岡市地下鉄の西の終点目の浜駅で、あっちの方に現行ボール類などがあります。海の方があっちですね。で、あっちが目の浜駅で、こっちがね海側なんですけど、ここもね見ていただくと高低差が分かりますかね。ちょっと向こうが高くなってるんですね。車で全然見えんけど、こう高低差が分かると思いますが、なになに、ここは唐津街道目の浜宿。へえ、そうなんだ、ここ唐津街道の宿場なんですね。豆腐に何て言ってるんだろう。餃子賞長良川ですね。長良川といっても岐阜の長良川ではなくって、漢字が違う長良川です。これね、この長良川ですね。この河口のあたりに現行ボール類の跡があります。であれ、正面に見えるのがマリノアシティですね。マリノアシティのちょっと手前です。手前に現行ボール類がありました。周りは団地になってますね。あれですね、マリノアシティがあって、こっちです。ここね、この史跡内では、通してはいけません。みんなの文化財を大切に。何をしてはいけないんでしょうね。何だったんだろう、これ。なんだこれ。ゴルフ。ゴルフね。こっちがよくわかんない。野球か。野球、ゴルフ等をしてはいけませんか。なんで消してあるんでしょうね。まあ、ともかく。これが現行ボール類の跡ですね。ここもちゃんと看板が立っています。同じですね、同じ看板が立ってる。いや、なんかいいですね。微妙にこう起伏がありますけど、これもだから砂のどこかな、サスのこの微妙な起伏ですかね。なんかこうパッと見 Windows XP みたいですけど、このなんか明らかな尾根がありますよね。こう続いてますが、これが現行ボール類の跡かな。どうやらなんかそんな気がしますが、よくわからないですね。あー、でもこれ上歩いてると確かに明らかに高いですよ。多分そうでしょうね、この尾根がこう続いてるのが現行ボール類の跡でしょうね。へえ、面白いなー。ここからちょっとこう左に行くんですね。へえ、史跡現行ボール類。そして向こうがね、マリノアシティですね。現行ボール類観覧車が見えますね。マリノアシティの観覧車ですよ。こんなところに現行ボール類跡があるんですね。で、現行ボール類はですね、まだまだあっち西の方ですね、西の方にまだまだずっと続いて、まあ、博多湾をこうぐるーっとこう囲んでたんですよね。まあ今日どこまで行くかですけど、まあ生きの松原まで行きましょうか。とりあえずこう福岡市内というか市内のボール類跡ということで、ちょっと生きの松原まで行きましょう。雨が降ってきましたが、そこが小戸公園ですね。で、小戸公園の向こうに、現行ボール類が続いていました。で、そこにヨットハーバーがあるんですけど、
こっちですね、あれが原稿ボールなんですよね。またもや登場なんですが、原稿ボールですね。ここはね、なんかあったのかな、どうなんかなって感じですね。ここはボールの跡がよく分かりませんでしたね。まあだからこの辺りを、原稿ボールがこうずっと続いていて、あっちが海ですね。で、生きの松原がどうかな、ちょっと見えないですけどね。釣りしてる人たちがいますが、ね、こっちの方ですね。あの辺りが、生きの松原ですね。いやー、完全に雨が降ってきましたね。わー、これは歩いてきてよかったな。よかったよかった。まあ、しかしこう見ると博多湾もでかいですね。だから、この辺も守らないといけないし、ずーっとこう守っていかないといけないわけですね。あの辺で糸島半島が終わり、あれは玄海島かな、であっちにのこの島がありっていう感じですね。なんだろう、なんか取れるんですかね、潮干狩りかな。まあ、とにかくあっちの方に原稿ボールの跡があります。なんでしょうね、やっぱ貝かなんか取ってるんでしょうね。とにかくあれが小戸公園ですね。小戸公園があって、そこからこっちに原稿ボールが伸びていっていました。まあ、ともかくですね、あっちの方の小戸公園の方から続いてきた、原稿ボールがこの海岸沿いですねに向かってまた続いていたというわけです。この松林は暴風保安林玄海国定公園原稿ボール史跡に指定されている貴重な海岸林です。この林では大切な試験や研究も行われています。まあ、ということらしいですけど、暴風保安林ってなってるのはですね、ここ生きの松原といって、まあ、今こうやってこの通り松が生えてるわけですが、海がこっちで、こっちはね松林がずっと続いています。これが生きの松原と言いますが、まあ、これも砂州なわけですよね。砂州で、その砂州の中に原稿ボールができていたというわけです。あれ、あそこに猫がいる、猫がいます、猫、はは、猫がいます。この通り松原がねずっと続いていますね。で、これが原稿ボールですね。向こうがちょっと高くなってますよね、あっちがね、あっちが高くなっていて、まあ、防衛する人が上に立つようになってるわけですが、これもだからこの地形ですよね。この地形が砂州が続いていて、その上にこうやってボールが築かれている、上というか、まあ端っこですね、砂州の端っこにこうやってボールが築かれています。生きの松原地区の原稿ボールは肥後の国が担当し、築造し警備しました。当時の石追時、原稿ボールと港湾の駅の警備の状況を示すのが猛攻襲来絵言葉です。二度の原稿に際し筑前に駆けつけ、陸でまた海で元軍と戦った肥後の国御家人竹崎末永の活躍を描いたこの絵巻物は13世紀末から14世紀の初めの成立と言われています。まあ、こうやってこう、その絵巻物の一部が、絵が抜粋してありますね。なるほど、その石垣の上にすごい勢ぞろいしてますね。で、こうやって上から矢を追いかけたりしてるのかな。こんな感じだったんですかね、本当に。いいですね、横から描いた図があって、もともとの砂州っていうのがこの濃い茶色のとこですね、こうなっていて、上に砂と粘土を積んで、でその上に石垣を積んだんだ。で、こういうふうに史跡原稿ボールと書いてあって、横から見ると、どうかな、見えますかね、こうなってるんですね。こうもうちょっと寄るか、こうなっていたと。海が左側、左が海でこうなってたんですね。ちょっとだからこっちが低くて、こっち側が低くて、こっち側が高いですよね。上からこう、まあ勢ぞろいしてましたが、あんな風に上から武士たちが元の軍に対して攻撃をしていたわけですね。まあ、それもこの地形を生かしてってことですよね。砂州の高さを生かして、さらに粘土とかを持ってこういった防塁を作っていたというわけですね。で、そこに防塁があるわけですよね。防塁がそこにあって、こうやってこっちを見ていくと、やっぱりですね、ここ高いんですよ。
ちょっとほら海岸線があるところはちょっと低くなっていて、ここが最も高くなっていて、また下がっていく、あっちの方がちょっと低いんですよね。ここだから砂州の頂上なんですよ。でその砂州の頂上という高さを生かして現行ボウ類が築かれていたというのが、まあ、よくわかりますね。多分だからこの辺りにずっと続いてたんでしょうけど、崩れてなくなっているというか痕跡はないですね。あれもだから復元してあるだけで痕跡はないですね。が、まあ、地形はよくわかる。ずっとこう高いのがわかりますよね。あの辺りもだからほら斜面がこう来て、斜面がこう来て、ここが一番高いんですよね。でまた下がっていってるんですけど、そういうことなんですよね。あそこにねうっすら現行ボウ類が見えますけど、こうやってこう視線を移すとですね、こんな感じなんですけど、明らかに高くなってますよね。こういう感じです。だから道がこうあるんですけど、あっちの方が高くなってるんですよ。だからさすがこう続いてるんですよね。明らかにこう高いですよね。これで登ってくるとすごいよくわかりますよ。だからここが頂上なんで、そう、ここに来ると一気に向こうが視界が開けてくると、明らかに砂州の高さがわかりますよね。わあ、猫ちゃん。三毛猫ですね。こんにちは。ということで、西陣から壱岐の松原まで現行ボウ類の地形をたどってみました。ボウ類は砂州で高くなっている地形を利用して作られているということがよくわかったんではないでしょうか。なんかここやたらいっぱい猫がいますね。黒猫、ピントは全然合わない。今後もこうやって地形とか歴史とかについて、いろいろお話をしていきますので、チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた今度。ご視聴ありがとうございました。